はい、皆さんこんにちは、今日はですね、あの姫路の高寺町というところに来ておりまして、栄光伝説の永瀬さん、はい、はい、よろしくお願いいたします、のところに来てます。どうもよろしくお願いします。はい、今日ここに来た目的なんですけど、ダリが普及するにあたって、不具合が起こった時に、あの電気工事ができて、かつダリの設定もできる電気工事屋さんっていうのが今後も必要になってくるので、今回ですね、エコ伝説の永瀬さんが非常にダリに興味を持っているということで、はい、ちょっと会いに行きました。永瀬さん、ちょっと永瀬さんのご紹介をお願いできますか。はい、ですね、普段はまあ電気工事と照明の工事をまあ全般に主に行ってるんですけども、電気工事の方もなかなかこう伸びが危ういというところもまあ現実問題あるところで、まあ興味が昔からあった制御の方で、まあ関西の方でどこか何かお仕事があればということをこうまあ念頭に置きながら、やっとこうダリをこう教えていただける中畑さんにお会いできたということで、はい、どうもありがとうございます。はい、今日お会いして、いろいろダリのことを、まあ、紹介させていただいて、はい、あのトリドニックのマスターコンフィグレーターとか実践画面を見て、あのダリの制御も見ていただいたんですけど、実際どうでした？僕が、今までこう触ってきてた制御っていう中のシステムの中では、パソコンに手を触れる回数がものすごく少ないなというイメージがすごくあります。はいはい、ダリ自体は本当にもうシンプルで、はい、すごい簡単なもの、はい、だからこそダリだけじゃできないことっていうのもあったりするので、よりこう高度なことをやろうとするとその上のシステムが必要なんですけど、まあ、結構そこまで必要ない現場っていうのもあの絶対あると思うので、そうですね、はい、なのでぜひこれからですね、永瀬さんにも一緒にいろいろダリをしていただいて、新設の現場でも何か問題があってこう対応しなきゃいけないような現場でも、永瀬さんの方で電気工事をしてもらいながらダリの設定もしてもらえるような、はいはい、あの一緒にやっていきましょう。はい、はい、どうも。それでですね、電気工事とあとあれですね、監視カメラとかも。そうです、防犯カメラの設置プランニングから、はい、いろいろと相談にはさせていただいてるんですけども、はい、まあ、それにちなんで今回のこのダリを使った照明も連動できるものっていうのも考えてます。はい、はい、そうですね、はい、もう結構防犯カメラからの情報とか、まあ、セキュリティの情報から接点でもらえて、でダリのコマンドを送るって、そうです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 、いうこともできれば、はい、はい、永瀬さん、あのどこら辺までエリア的には。そうですね、私がいつも一人で、まあ、事業を行っているもので、普段であれば東は、大阪、西で行けば広島、はい、兵庫県なんで北は、まあ、鳥取、はい、南は、まあ、淡路島、四国、うん、まあ、入り口ぐらいまでですかね、はいはい、その辺りまででしたら、はいはい、なんなりと申してください。はいはい、特にやっぱりあの LED になってから非常にその弱電に関しての、はい、まあ、経験とか知識のある電気工事屋さんが非常に求められていると思うので、はいはい、まあ、制御関係だけじゃなくいろんな電気工事関係ありましたら、はいはい、ぜひ永瀬さんに、連絡を取ってみてください。はいはい、じゃあこれからぜひあのいろいろ誰も頑張っていきましょう。はい、どうもよろしくお願いします。はいはい、じゃあ皆さんありがとうございます。さようなら。